こんにちは、またメンカーメンでございます。今日は西条に来ております。焚き火相談会でございます。はい。エールラボ。あら。仲間を見つけよう、愛媛で仲間をつかめよう、見つけようっていう焚き火相談会にやってきました。熊森の自然を守る会に所属しておりまして、その仲間を増やすにはどうすればいいかという相談にやってきました。焚き火を囲みながら将来のどういうふうにすればいいかということを話しました。なかなかいいアイデアができてとっても良かったと思います。焚き火がちっちゃくなった。あ、消えてしまった。です。以上です。